きた自分の人生を選んで死んだ人たちの分まで。お前は今から剣心と剣心、人を切っていない時なのだ。優しすぎる。犠牲になった命の向こう、誰もが安心して暮らせる新時代があるんだった。これは大地に咲いた花は静かに争いを見守っている。何かを守ろうとするたび、誰かが犠牲になるの。何のための戦いだったのかと、沈黙の中で心は嘆いた。新時代のため君は人を切れるか。今は